ちらはボリス雑貨店で買った商品の紹介になります。段ボールが可愛いです。今日はピンク系の商品を2つ買ってみました。猫ちゃんいっぱいのハンカチと猫ちゃんとデナピンクの生地の T シャツを買いました。ローソンコラボコンプリートは買いたいけどちょっと高いかなということで、それも買うのでいいかなと諦めました。おしまい。